皆進め、トウタクを倒し民を救うのだ。民の中にも戦っている者がいるか。あっぱれな心意気を死なせてはならん。トウタク様の命令だ。食料を根こそぎ奪ってやれ。反乱軍に協力する民は飢え死にだ。トウタク、史書に書かれた通りの暴君のようだな。ああ、民を敷いたが父肉林に吹ける悪逆非道な男だ。助けてくれ。奴ら俺たちから食料を奪う気だ。ここまでよく耐えてくれたわね。私たちが必ず守るから安心して。しかし先ほど敵兵が言っていた反乱軍とは一体。そんな見事に負けちまうとはな。ありがとう、助かった。もう大丈夫です。安全なところへ避難してください。私も見習わなければ。ありがとうございます。他人ごときに何を手間取っておる。わしがさっさと片付けてくれるわ。トウタクの本体が民。ここからでは間に合わん。兼継殿、民が襲われているぞ。俺らの前で何という暴挙を。ああ馬長殿、見過ごすわけにはいくまい。義と愛の将たる我らが救わねば。さあ陰平殿も。はい、力いっぱい頑張ります。貫く男、その気概は
何者にも破れぬだろう。熱いお二人ですね。度が過ぎる気もしますが。私が負けただと。わしは帰るぜ。眺め、面倒なことをさせおって。信長と聞こえたが、なぜ董卓がその名を。見事だ。その調子で軍先生を。本当にありがとうございます。助かりました。無事で何よりです。ここは我々に任せてください。よし、民を救うことができたな。あとは敵の残党を追い払うだけだ。董卓はもう二年、また悪さをして帰ったのかしら。早く探そうの。マロは帰って決まりましたの。みんな董卓を探して、邪魔する人を徹底的に痛めつける。この手だと。まさか民を追撃するつもりか。城内に乗り込もう。敵の援軍を断つにはそれしかない。よくぞ董卓を追い払ってくれた。敵の敵は味方、そう思ってよいのか。敵味方の問題ではない。その疑心に共感したのだ。これより我らは同志、共に海の輩を打ち払おう。まあ、門が閉まっているのに困ったわ。では門番に部位を示しましょう。彼らの繊維をくじき門を開けさせるのです。董卓殿はどこに行ったの。まさか決まりかと。残っているのは配下の兵だけね。本当自分本位な男。俺に勝てると思ってんのか。お見事です。私も見習わなければ。さあ来やがれ。お前なんだ、人ひねりだ。させてもらう。
お見事なる武勇。私の相手では不服かな。策の練り直しだ。東卓軍の残党だな。民の安寧のためにここから出て行ってもらう。もしかして東卓殿はもういないのかの。そのようね。ならあの人のため私たちがここを地獄にしてしまいましょう。その調子で奮戦せよ。負けてしまったの。うつけ殿に怒られてしまうの。あの人が怒るかしら。この状況と喜ぶわよ。東卓、そして奴の裏にいる信長という男、一体何を考えている。